私は沢田香織、21歳。私には小さい頃からある悩みがあった。おいお前、おならしたろ。はあ、してねえし。そういうのはおならしたやつが言うセリフなんだよ。ちげえよ、ったくくせな。匂いの原因が私だとバレやしないか、ヒヤヒヤしながら彼らの話を聞いていた。これが一度だけならそういうこともあると割り切れるだろう。しかし毎日なのだ。毎日どころか常におならが出そうで苦しんでいる。いたたたた。無理しておならを我慢しようとすると、今度は激しい腹痛に襲われる。下痢に発展することもしばしば。胃腸薬も全然効かない。おならか腹痛か、まさに究極の選択だ。結局おならをすることがほとんどだけどね。エレベーターや個室、小さな飲み屋など狭く閉鎖的な空間はなるべく避けるようにしている。でないとおならがバレてしまう。どうした？いや別に。バレていなくてもちょっとした匂いを嗅ぐ動作や自分への視線が気になり、どんどん人目を避けるようになっていった。車の免許でも取るか。電車やバスに乗るのも嫌だったから、気兼ねなく移動できるよう車の免許を取ることにした。へえ、香織ちゃんも広島出身なんだ。運転免許の合宿で仲良くなった陽太くん、彼も広島出身ということですぐに打ち解け、やがて付き合うことに。香織、この後カラオケ行こうよ。カラオケ？あれ、嫌い？うん、あのね、実は。私は勇気を振り絞って自分の悩みを告白した。おならをし続ける女子なんて普通に考えたら嫌だよね。そうか、辛かったな。俺は全然気にしないよ。打ち明けてくれてありがとう。よーくん。優しく受け止めてくれた彼に涙が溢れた。でもさ、体がどっかおかしいんじゃないかと思うんだ。一回ちゃんと病院行ってみようぜ。前にも病院へは行ったことがあった。でも検査をしても異常がなかったんだよな。だから今度は少し大きい病院に行ってみることに。すると長年私を苦しめていたおならの正体が判明した。これは IBS と呼ばれる過敏性腸症候群ですね。下痢や便秘、腹痛、腹部膨満感などが長期間持続する疾患です。軽い症状の方も含めると日本人のおよそ10人に1人がこの病気だと言われているんです。10人に1人？そんなに多くの人がかかっている病気なんですね。まああくまで軽いのも入れてですけどね。症状のタイプ別に下痢型、便秘型、その両方が現れる混合型とあります。沢田さんは下痢型でしょう。そうだったんですね。それでおならも？沢田さんの場合は IBS だけでなく鈍器症も併発していました。これは無意識に大量の空気を飲み込んでお腹に空気がたまり、その結果ゲップやお腹の張り、おならが頻繁に出る症状ですね。私はその日から投薬治療と生活の見直しを行った。腸の粘膜にあるセロトニンというホルモンの量をコントロールすることで症状が緩和するとのこと。薬を飲んでお腹の調子はマシになった。また睡眠不足やストレスも IBS の原因だと考えられている。よく緊張して胃がキリキリするなんて言うものね。ちゃんと睡眠をとるようにし、なるべくストレスをため込まないようにした。もちろん食事にも気を使った。おかげで症状は以前に比べるとすごくマシになった。しかし大学を卒業し事務職に就くと、慣れない生活からストレスを多く感じるようになり症状が再発。すいません、お手洗い行ってきます。あたかあったく。30分に1回はトイレへ行かねばならず、結局すぐに退職することに。今仕事忙しいんだよ、後にしてくれ。陽太も就職して忙しくなり、すれ違いが続くようになった。そして自然消滅。仕事も恋人も失った。私はこの世から必要とされていないんだ。
おいっそのこと。家に引きこもった私はどんどんネガティブになっていく。もう楽になりたい、そう思い始めた時だった。交流会？私と同じように苦しむ人たち、どんな人たちなんだろう。それは過敏性腸症候群に悩む人たちが集まる場。ダメでもともと、顔だけ出してみようと思い交流会へ参加することに。やあ、はじめまして。今日はリラックスして楽しんでいってね。え、はい。ここにいる人たちはみんな明るかった。同じ悩みを持ちながらも夢を持ち前向きで。辛かったんだね。これからは僕たちが支えになるから一緒に頑張ろう。はい。私はこの会に出会えて生きる気力をもらえた。だから今度は私がまだ見ぬ悩める人と交流会の架け橋になろうと心に決めたの。悩んでいるのはあなただけじゃない。それが救いの言葉となりますように。バイマンガレリア。皆さんこんにちは、レリアです。最後まで見てくれてありがとうございました。今日の動画はいかがでしたか？コメント欄より動画の感想をお待ちしてます。チャンネル登録もしてもらえると嬉しいな。それではまた。